はい、どうもヒューガバーカクテル探偵団でございます。今日からはですね、ラムのお話をしていこうかなと思います。今回ラムの歴史だったり、ラムの分類の仕方をお話しして、そして次回にラムの銘柄紹介を時間の許す限りトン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 とテンポよくお話ししていこうかなと思います。はい、そしてかなり今回簡単にかいつまんでお話ししていくので、ラムのことをもっと詳しく知りたいという方はですね、こちら日本ラム協会が出してますラム酒大全、こちらの本おすすめです。かなりこう分かりやすく詳しく書いてあります。そしてこう表紙もかっこいいですよね。このね、紙質もねかなりいい感じなんですよね。僕大好きな紙質です。はい、でこちらの本のリンクは概要欄に入れておくので、ラムのこと詳しく知りたいという方はどうぞこちらおすすめです。はい、それではラムの話していきたいと思います。まあ、そもそもラムって何なのというお話なんですが、まあ、国ごとに規則があるとはいえ、基本的にはサトウキビを原料にした蒸留酒、これがラムです。なので自由度が非常に高いので、多様なラム酒が世界中に存在します。別に産地が決まっているわけでもなく、熟成年数が決まっているわけでもないですからね。カリブ海周辺がやはり有名なんですが、北米大陸だったり南米大陸だったり、ヨーロッパ、アジア、そして日本でも作られてますね。そんなラムなんですが、そのラムっていうのはですね、サトウキビから砂糖を作る時の副産物として生まれたお酒です。なのでまずはこのお砂糖の歴史、サトウキビの歴史を簡単に先にお話ししていきたいと思います。このサトウキビの栽培、そしてこのお砂糖を作る製糖技術っていうのは、インドのベンガル地方で生まれたと言われています。そしてそれがイスラム教徒によって伝わっていって、十字軍の影響でヨーロッパに伝わっていったと言われています。13世紀には地中海沿岸でサトウキビの栽培、そして製糖が始まったと言われているんですが、ただ地中海沿岸はやっぱり気候的にサトウキビにはあまり合わなかったようで、大量生産はここではあまりできなかったようです。それが15世紀大航海時代に入ってきますと、ポルトガルがマデーラ諸島を植民地にして、まあ、このアフリカの西側にある島ですね、でそこを植民地にして、そこでサトウキビの巨大プランテーションを作って利益を上げてきます。それを見ていたライバルスペインも、じゃあうちもということで、カナリア諸島、これアフリカの北西部にある島ですけど、このカナリア諸島を植民地にして、ここで巨大スペインが巨大プランテーションを作っていくわけです。その後ですね、ヨーロッパの国々はさらに広大な土地を求めてアメリカ大陸へと航海を始めていきます。1492年コロンブスがアメリカ大陸、あとカリブ海の島々を発見し、そして翌年の1493年にはコロンブスがサトウキビの苗をエスパニョーラ島へ持ち込んで、そこでサトウキビの栽培を始めさせてます。このカリブ海の島々、サトウキビの栽培には非常に気候が合っていたようで、相性が良かったようで、サトウキビがどんどん育っていったようですね。そしてこのエスパニョーラ島から、キューバやプエルトリコやジャマイカにサトウキビの栽培、製糖の技術というのが伝わっていったと言われています。そして16世紀17世紀ぐらいになってくると、スペインばっかりいい思いしてるなよということで、この反スペイン派のですね、イギリスやフランスがこのカリブの島々へ植民地を求めやってくるわけです。まあ、当時ですね、このスペインがカリブの島々を、植民地にして求めていたものっていうのは金だったらしいんですね。ただですね、このカリブの島々では金があまり取れなかったんですね。でスペインはこの本土の方、メキシコの方へと移動してきます。金を求めてそちらに移動していくんですが、そのタイミングで入ってきたのがこのイギリスフランスということです。でまあ、イギリスフランスはもうここで金が取れないのは分かってますから、イギリスフランスはこのサトウキビが目的でこのカリブ海の島々を植民地化しようとやってきたわけですね。で当時ですね、サトウキビの栽培、そしてこの製糖の労働はですね、先住民のインディオが奴隷として使われてたようです。ただですね、この先住民のインディオたちはこの強制労働だったり虐殺だったり、そして白人が持ち込んだウイルスですね、ヨーロッパから持ち込まれたウイルスによって大量に亡くなっていって、この労働者がいなくなっていくんですね。そこで18世紀に入ると、この労働者たちが死んでいなくなっていきますから、ヨーロッパの国々はアフリカから黒人奴隷を連れてきます。これが世に有名な三角貿易です。そしてこの三角貿易によってヨーロッパの国々は大きな大きな利益を得て、でその利益を使ってヨーロッパは産業革命へと進んでいくわけです。はい、それがお砂糖の歴史でした。はい、まあ、いつまでもね、お砂糖の話してもしょうがないんで、ラムの話に移りたいと思います。じゃあ、そもそもラムっていつできたのよという話なんですが、誕生は16世紀だと言われてます。
先ほども言ったようにラムというのはサトウキビの副産物として生まれています。この副産物っていうのは糖蜜なんですよね。この糖蜜っていうのは、まあ、サトウキビジュースからお砂糖を作っていくわけですね。結晶化したものがお砂糖、そして結晶化せずにこのシロップ状で残ったものが糖蜜なんですけど、この糖蜜から作られるのがラムです。はい、まあ、この糖蜜非常に栄養価が高くて、当時は蜂蜜代わりにも使われてたなんていうふうにも言われてるんですけどね。ラムが誕生した当時、この支配者階級ですね、ヨーロッパ人たちはこのラム酒はあんまり飲んでなかったようです。この支配者階級はビールだったりワインだったりブランデーを飲んでたようですね。ではこのラム酒は誰が飲んでいたのかというと、この奴隷たちです。あの労働者たちがこのラム酒を飲んでいたようです。まあ、この労働者たちのエネルギー補給とモチベーションアップのためにこのラム酒が使われていたようです。当時ですね、黒人をいかにうまく使っていくかは蒸留酒の配給が鍵なんていうふうにも言われてたようですね。その後ですね、このラムは船乗りたちの間で広がっていきます。というのが、当時船乗りたちはこのラム酒にお砂糖とライムを混ぜて飲んでいました。で、そうしたところ、当時この船乗りたちはですね、解決病という病気に悩まされていました。それでこの飲み物、あのラムとお砂糖とライムを混ぜたこの飲み物を飲んだところ、解決病が治るぞということが分かって、船乗りたちはこのラム酒を大量に飲み始めるわけです。ただですね、この解決病っていうのはビタミン C 不足によるものなので、実はこのラム酒が解決病に効いていたわけじゃなくて、この一緒に入れていたライムのビタミン C によってこの解決病は治っていってたというのが実際のところなんですけどね。このラムを船乗りたちに配給するっていうのはイギリス海軍も行っています。1731年にはイギリス海軍が規則で1日ハーフパイント 284ml のラム酒を飲みなさいと規則で決めてたり、で18世紀後半になってくると1日1パイント 568ml ものラムを飲みなさいと規則で決めてたらしいんですね。568ml のラムですからね、まあ、ボトルの大体8割ぐらいですから、これを毎日飲めっていうのは結構な量ですよね。で、このラムを配給するという規則はですね、意外や意外1970年代まで続いたらしいです。この17世紀当時のラムはまだまだ質が悪く、非常に荒くて飲みにくい飲み物でした。そんな中、ラム酒がですね、1693年にフランス領マルチニク島に渡ってきたフランス人修道士ジャン・バチスト・ラバ、まあ、ペール・ラバなんて言ったりしますけど、このペール・ラバっていうラム酒もあるんですけど、まあ、それはまた次回にお話ししますね。このペール・ラバ、ジャン・バチスト・ラバによって、品質が向上してきます。このジャン・バチスト・ラバという方はですね、修道士でありながら非常に美食家で、で、この粗悪なラム酒、これどうにかならないものかということで、フランスからブランデーのコニャックの蒸留機を持ち込んで、コニャック作りの職人たちを連れてきて、このラム酒の品質改善に取り組むわけです。そこで、ラム酒はどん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 とこう品質を良くしていくわけですね。で、これを周りで見ていた他のヨーロッパの国々は、じゃあうちもちょっとそういう風に品質改善していくよということで、イギリスはスコッチの蒸留機やスコッチの職人たちを連れてきて、スペインはスペインでシェリーの、そのノウハウをこのラム酒に応用したりして、このラムっていうのはどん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 と品質が良くなっていくわけです。なので、この後もお話していくんですが、ラムの味の分類をするときにですね、このどこの植民地だったかということで味の系統が決まっていきます。そしてですね、まあ、その後18世紀半ばになると、ヨーロッパが産業革命になって、19世紀になると連続式蒸留機が生まれ、この連続式蒸留機がラムにも使われるようになって、品質の安定したラムが大量生産できるようになって、今日に至るというそういうことです。では最後にこのラムの分類の仕方をお話しして今日は終わりたいと思います。まあ、いくつかの分類の仕方があるんですが、今日はですね、原材料製法による分類の仕方と、あと熟成による分類の仕方、そしてこのどこの植民地だったかということのこの分類の仕方、この3つの分類の仕方を、お話していきたいと思います。ではまずこの原材料製法による分類の仕方、これは3つあります。まず1つ、これ一番多い 90% のラムがこのタイプですが、トラディショナルラムというタイプです。これはですね、元々のラムの作り方でもあります。この糖蜜から作ったラム酒のことをこのトラディショナルラムと言います。まあ、この糖蜜っていうのは冷蔵保存ができるので、まあ、この糖蜜を冷蔵保存しといて、で、ラム酒を作るときにその糖蜜を使えばいいので、一年中ラムが作れるということですね。はい。で、2番目はアグリコールラムというタイプです。これはサトウキビジュース 100% から作ったラムです。
このサトウキビジュースっていうのは先ほどの糖蜜と違って冷蔵保存ができません。なのでサトウキビの収穫時期にしか作れないというタイプのラムですね。フランス領では結構このアグリコールのタイプが多いです。はい、続いて3番目はハイテストモラセスラムというタイプのラムです。これはですね 100% のサトウキビジュースを加熱してシロップ状にしていきます。まあ、濃縮還元サトウキビジュースっていうところでしょうか。これからラムを作っていくという製法のラムです。このシロップ化したサトウキビジュースのことをハイテストモラセスと呼ぶんですが、このハイテストモラセスは加熱していることもあるのでちゃんと冷蔵保存ができると。で、これで1年中安定したラムが作れるよっていうのがこの3番目のスタイルです。はい、それが製法、原料による分類の仕方でした。続いての分類の仕方は熟成による分類の仕方です。まあ、これは大きく分けて4つですね。4つあります。はい、まず1つ目はホワイトラムです。まあ、これが一番多いタイプのラムですね。まあ、透明なラムです。まあ、このラムは樽で熟成させてないタイプのラムですね。続いて2番目はゴールドラムです。基本的には内側を焦がしてない大きな樽を使うか、あとはバーボン樽を使って2ヶ月から3ヶ月熟成させたラムです。ただですね、ラムの場合はこの熟成期間というよりは色で判断しているので、色がこのゴールド色になったらゴールドラムという感じです。じゃあ続いて3番目はダークラムです。まあ、これは名前の通りゴールドよりももっと濃い色のラムですね。まあ、これは基本的にはバーボンダルとかを使って3年以上寝かせたラムのことです。ただですね、ラムの産地は亜熱帯気候のところが多いので長期熟成に向いた気候ではないんですね。なのでメーカーによってはこの産地から樽ごと、長期熟成に向くヨーロッパに運んで、で、ヨーロッパの方で長期熟成させるなんていうメーカーもあります。続いて4番目はこれちょっとこう熟成という感じではないんですが、スパイスドラムというタイプのラムです。これはラムに、フルーツだったり、スパイスだったり、ハーブだったりを漬け込んだラムのことです。もともとは、荒々しかったラムを、より飲みやすくしよう、そして、薬効成分を持たせてみようということで、ラムにいろんなものを漬け込んだラムのことです。まあ、このラムはバニラの風味をつけてみたり、オレンジの風味をつけてみたりと、非常に飲みやすいタイプのラムになってますね。はい。では、分類の仕方。3番目、最後の分類の仕方は、これは、宗主国、どこの植民地だったかということの違いの分類の仕方です。まあ、これが一番こう、味の系統がわかりやすい分類の仕方ですね。今日は3つ紹介したいと思います。1つ目はイギリス系。まあ、イギリスの植民地だったことによって、イギリスの文化を色濃く受けて、イギリスの技術を使ったラム酒のことですね。まあ、これはジャマイカとかガイアナとか、そういうところです。基本的にはこう結構骨太な感じのどっしりとしたラムが多いですね。スコッチウイスキーの技術を使ってたりするので、このジャマイカとかガイアナとかは、ブレンデッドラム、単式蒸留機で作ったラムと、連続式蒸留機で作ったラム、この2つを合わせたブレンデッドで作ってたりもします。ブランドとしてはマイヤーズラムとかが有名ですね。はい。では続いて二つ目はフランス系です。フランス系、島としてはマルチニーク島とかが有名ですね。代表銘柄としては、こちら、ペールラバーとかも有名ですね。先ほど美食家修道士、ジャンバチストラバー、通称ペールラバーと呼びましたが、その名前がついたラムです。ここのタイプのラムは、香りは非常にこう、サトウキビの甘い香りがするんですが、味わいはシャープなものが多いです。ブランデー好きな方とかはやっぱりこのフランス系がおすすめですね。続いて最後、3番目はスペイン系です。まあ、ドミニカとかプエルトリコとかが有名ですね。で、このスペイン系ラムはですね、この島物と大陸物とに分かれます。この島物っていうのは、まあ、島で作られたスペイン系のラムですが、味わいとしては非常にこう、口当たりが優しい、ストレートでもグイグイいけちゃうよというタイプのラムが多いです。代表銘柄としてはこのバカルディラムとか、このブルガルとか、まあ、この辺がスペイン系の島物の、まあ、代表格ですね。まあ、この辺もまた次回しっかりお話ししますね。はい。で、もう一つ大陸物、メキシコとかその大陸の方で作られたスペイン系のラムですね。代表銘柄としてはこのロンサカパですね。まあ、スペイン系大陸物の代表格、ロンサカパです。はい。ガテマラで作られてますね。味の特徴としてはこうボディがしっかりしてて、こう甘みのあるラムが多いです。はい。以上がこう植民地、こう宗主国による分類の仕方でした。はい。では長くなってしまいましたが、今日はこれで終わりたいと思います。で、次回はラムの銘柄を時間の許す限りトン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 とテンポよく、紹介していきたいと思います。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。